こんにちは、社会保険労務士の大月です。今日は就業規則についてお話ししたいと思います。皆さんは就業規則というものをご覧になったことはありますか？いわゆるこれは会社のルールブックと言われているもので、労働基準法とは別にその会社の働く人のルールが書かれています。このルールブックというものは社員数が10人以上いるような会社では必ず作成をしているはずです。そしてその作成されたルールブックを皆さん守らなければいけない、いろんなことが書いてあります。例えば休む時には誰宛にいつまでにこれを届けなさい、年次有給休暇を使いたい時には誰にいつまでに申請しなさい、そしてその中にはこういうことをやっちゃいけない、これはやっちゃいけない、職務でやったりとか懲戒の内容が書かれています。その内容を何も知らずにうっかり犯してしまうと会社からペナルティーを食らう可能性が高いです。そのペナルティを食らった時にそんな規則は知らなかった、こういうのは通用しません。法律上就業規則はみんなが見れるところに見れる状態にしてあればいいと、こういう決まりです。ですから実際に一人一人がそれを読んで理解したかどうかというところまでは問われません。結局は見なかったあなたが悪いんでしょ、見てなかったあなたが悪いんでしょ、こうなってしまいます。後の祭りにならないようにしっかりと就業規則は確認しておきましょう。本日は以上です。高評価とチャンネル登録お願いします。